This program is the Nawaka Pachinko and Patches Low Variety. Main personality Yara Wu. Moecaf TV.マッチですか。違います。藤井くん、はい、明日ですけど、またマッチング行きます。急いつもヒートテックと、もも引きタイツだけ必ず来て、朝集合で。お金持ってる？お金は私やろう。2014年に入って一度も買っておりません。あ、行ってはいるんだ。正月休みがあったんでちょっと行って、まあもうこれ最近だよ。もう勝てんばい。明日ジャグラや。明日から、朝からジャグラ。じゃあレースの金持っていきましょう。怒られるの。負けなければ。2014年になりました。ハッピーニューイヤー。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。まあ、前回の動画ちょうどもう公開され、はいはいはい、なんか YouTube とニコニコ動画で、はい、YouTube 版の方が先行公開、はい、で、まあ、ニコニコ動画、あれだいたい1週間ぐらいで、そうですね。ということでニコニコ版ちょうど上がったばっかりなんですけど、いや、なんかたくさんコメントをいただいててですね、面白いですよ。まあね、ただね、一つだけ言いたいのはね、お前、顔のことは言うな。今日も実践ということで、はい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 、楽しみです。何を打ちましょう。今日はやっぱりこの前と同じお店なんですよね、今日行くのは。そうですね、ね、ということでやっぱリベンジと、まあこの前ね、結構行かれたんで、やっぱもう全く同じ台打ったろうかなと思って。かわしたや、ぐそくわ。で、あれから僕もやっぱいろいろ考えたんですよ。何がいけなかったんだろうって、はい、この前負けた原因っていうのをいろいろ考えて、いろいろ考えた結果、一つの結論に至りました。ケンシロウも言ってます。拳に力を。ということで、あれから僕これでこうにぎにぎして。じゃあ今日の必勝ポイント、必勝ポイントその1、にぎにぎくん、カチカチくんの時代はもう終わったと。これからにぎにぎくんだと。もう今年流行らせますよ。全国のもう夏ぐらいにみんなで朝並んでるやつがこうやって、もうで、今日何を打つかっていう話ですよ。そうですそうです。本題、まあ、シティアンダー狙いで行きつつ、まあ、もしダメだったらやっぱり将軍様、八代将軍吉宗、良家ですからね。そうですよ。おそうだ、まあ、じゃあもう吉宗に行きましょう。今日は八代が八のつく日はっつって。ちなみに、はい、あの八代将軍に合わせてっていうわけじゃないんですけど、僕8000しかないワンチャンあるで、ワンチャンあるで。やっぱあの勝つ時は大体1万円以内に当たるじゃないですか。ってことは今日はお金を借りない。いや、貸してください。じゃあ、はい、ありがとうございます。じゃあ今日もいつも通りピン札できました。あの隠しお金とか、その隠しお金今日はないです。じゃあルール説明。はい、完全自腹、完全自腹となっております。ポールさんとかから一切お金をいただいて、取材費、撮影費はいただいておりません。はい、で、買ったお金で、僕たちスタッフのご飯、美味しいご飯を、労をねぎらうと。今回は、せっかくなので、はい、勝ちアイテムというか、ほう、まあ、ホールさんからお金いただいてないんですけれども、前回ホールさんにあのいろんなポスターを作っていただいて、いや本当っすよあれね。じゃあこちらもちょっとホールさんにある程度媚び売っとこうかな。媚び売っとこうかな。はい、ということで、はい、え？迷惑全身退出。じゃあ着替えて。
ここで。はい。というわけで、なぜか赤の全身タイツに着替えてるわけですけど、なぜこれはタイツなんですか。今回のホールさんのキャラクター、はい、マックスちゃんっていうのはこれで。そうですね。キンキン言わせなるぜ。将軍さんも座れないかもしれない。誰もこの感じに突っ込んでくれないのがめっちゃ寒いやつみたいな。マックス君的な感じで今日は来ました。めっちゃ空いてる。前日すげー出てる台なんですけど、大盤振る舞いできるように頑張っていきたいと思います。これ7名の8枚の払い出しの俵あるじゃないですか。これなんか設定差とかあるんですかね。よく落ち皿的な。87ゲームで降格です。まあけど今回の吉宗すげえ広角がこう重なり合わないと全然熱くないんで。ダメだ、もうこれ次800まで行きますわ。800まで。今11時4分。早くも3人目ですよ。これが5号機ですよ。これが遊べる5号機ですよ。富豪の遊びかっつって、ほんとアホかほんと。いやだって天井だからね。お願いします。危ねー、セーブ。あった、やっとビッグが来た、ビッグが来たまあけどやっぱ順番に吉宗から行こうかな。もうお、でかい、でかい。
誰だ。お、きょうちゃん。なんでこの殿様はこんなバカなことをするの。バカ殿なの。乗った乗った。赤おじゃれカモン。ほらこれが吉宗だい。もうこれで終わりです。半分ぐらいは回収できたかな。まあ、こっからですね。ほい。ビッグカメラ。じゃあ気持ちいいっていうのの気持ちよさに定評のある G でいきたいと思います。ダメだ、なんもない。全然気持ちよくねえし。こりゃいかんぜ。この広角の入らなさと、ナイフさんが結構コンスタントに当たってるのがちょっとムカつくんでやめます。腐れポイントが溜まってそう。まあリベンジということでやっぱり窓曲げ今回も打ちたいんですけど、ちょっとへこみ気味のグラフなんで腐れポイントが溜まってたらいいなってことで。マジカルチャレンジ。
種あり臭いっすね。あー弱いかな。お願い。おちょーやったー。まあなんとか首の皮一枚つながりました。それでは聞いてください、クラリスでコネクト。ジャグラ。最後の5000円でこれを全てかけて、もうカメラ泣かせなね、あのこのマイジャグでゴーゴーさせていただきさせたいと思います。ビッグボーナス。これはね、ジャグラーはね、こっちにも電気が回ってくるからね、これ光りますわ。僕もビッグボーナース、ハイパービッグボーナース。もう次で最後の1000円なんですけど、これで光らなかったら僕も帰ります。で、こうやって言っといたら、多分店が、あ、ちょっと早く帰られたら困るなっつって、多分店長ボタンを押してくれると思うんです。本日の実践、これにて終了です。あー、もうこらやってはいけないこと、その1、負けた腹いせに漫画コーナーの漫画を持って帰る。というわけで、前回と打って変わって、今回は3時前の撤退というふうな結果になってしまいました。敗因はですね、朝一天井まで連れて行かれたことと、腐れに期待して窓曲げ打ったことです。けど、隣の人のジャグラーの7揃えてあげれたし、それはそれでいいかな。マックスでもっこり。お疲れ様でした。お疲れ様でした。じゃあ僕から一言、まずいいですか。はい、ヤルオの燃えかす、本日をもって終了とさせていただきますありがとうございましたマジ勝てんのだけど、なんで隣の高校が光っとんかって、ほんとええ加減にせえって。ほんと、ちなみに今日は今日はですね、3万8000あったうちの3万7000突っ込んできました。なんで1000円残したんですか。え、1000円残した。タバコ代。タバコ代、うん、いや、もう1000円残してるな。その1000円返してくださいよ。いやいや、それとこれとは別問題こっちは飯も食わず撮影してるんすよ。いや、わかりますよ。じゃあ返しますよ。はい、1600円にして返してますよ勝てんな、今年マジ勝てんな、厄年だな。今年ではない、握力が足りんかったパンチ力が何がマックスくんかって本当こっちの投資がマックスや、本当。
ということで、はい、あのいい加減にしてほしい。うまいもの食えないっすね、ほんと。その1000円でみんなでご飯食べていきましょう。はぁ、カットやん、カットやん、カットったやん。おごってよ、おごってよ。いや、お腹すいたのでご飯行きましょう。いいっすよ、おごってください。おごってください、勝った人がおごるでしょ、普通。おかしいでしょ、そういうの。何言ってんすか、ほんと。1000円しかないのに。むしろ1000円しかないって、1000円も俺の1000円じゃないよ、これ。人の1000円だよ。1000円なんてね、ほんとね、紙くずに変わるからね、パチ屋の中では。恐ろしい。じゃあ、その1000円、パーッと。パーッと行こう、今日は。誰ですか、大盛りとか食ったやつ、マジで。たくえ、もうね、毎度毎度負けてもらっちゃうね。いや、ほんとよ、こっちも困るよ。家計は火の車よ、ほんと。タイツも俺も真っ赤っか。ほんと、うふふじゃないっすよ。なんで勝てないんだろうね。何打ったらいいの、次から。はい、俺、じゃあ分かった。ここ使ってくださいね、カットしないで。この動画を見た人は次に俺が何を売ったらいいか書いてください。で、その、コメントが一番新しい台を次の実戦で打ちますわ。それ突破する、もう動かん。で、ゴッドとか言っちゃねえ、バカだって。ゴッドでお前何が神か、私は神だって、大地震だとか言って、バカ野郎、ほんと。なんだろうな、なんかね、やっぱね、これが最近の台っすよ。けど最近のパチスロっすよ、ほんと。選ばれし者しか勝てないからね。いつも投資していたね、少年のまま投資は5万。当たりを思うだけで雪地が溶けてゆくよ。天井通り越えて灰になりたい、灰になったよ。